道新幹線は台風10号の影響により三島駅から名古屋駅間で終日運転を取りやめます。まもなく2番乗り場に15時42分発新快速姫路行きが12両参ります。西明石です。お忘れ物のないようにご注意ください。乗り降りの際、足元